尋ね人は見つかりますか？形状に名があった盗人だ。手を貸しましょう。私に始末をつけさせろ。武装した者もおると聞きました。浪人だろう。だからこそです。確かに一人では手に余る。力を借りよう。なれど、詮索はしてくれるの？承知しました。浪人は村外れにある橋に向かったらしい。ついてこい。盗人とは何者ですか？あろうことか、襲われた我が館を漁り、貴重品や家宝をまんまと盗み寄った女だ。そやつの名はマイ。我が家のかつての次女だ。3年前、盗みの現場を抑えられ、夫を怒らせてな。穏便に済ませたかったが、いとまを取らせた。処遇を悔やんでおいでか？あやつとは親しかった。裏切られ傷ついたのは私だ。何でも売ってやるから、今少し待っておくれ。もう遅い。主が直々に売るそうだ。さあ案内しろ。金をやる。だから任せて。金などないくせに。櫛がある。金と真珠の飾りだよ。私が送ったものだ。なかなかいい値で売れそうだ。よせ、主に殺される。ざれ言はいい。宝の在りかに行くぞ。舞と話すのであれば、浪人は処するべきです。数を減らすほどに家宝を取り戻しやすくなるかと。見つかるでないぞ。舞が傷ついてしまう。待て、見つかりたいのか。隠れろ。気を抜いておるな。私が。気づかれるぞ。どのくらいだ。調べる。つけられてるぞ。気を抜いておるな。私が。隠し場所までどのくらいだ。そう近くはないね。近すぎる。間が持たないだろうから、小話でも。今は昔、
茶屋で働く女がおりました。その人生は彩りもなし。ところがある日、坊主が茶屋にやってきて、一目で女と恋に落ちました。音がした。行くぞ。いたぞ、これで帰る。向こうから音がした。調べろ。誰か